はいよ、マイケルおばちゃんです。まずなぜ私は冷蔵庫の隣に座って、あっちにも冷蔵庫があるじゃないですかと思っていらっしゃる方がいたら、簡単に説明しますと、引っ越してきたお家にテキサスで使っていた冷蔵庫が入りませんでしたので、今はとりあえずここに置いてます。両方使ってます。こんな感じで、今回の動画では実は半年以上前に本当だったら報告したかったことをせずに今まで至ってしまったお味噌作りのアップデートです。過去に2回ほど、そういえばあの味噌はどうなりましたかってコメントいただいて、そうだよね、やってなかったよねって思って今に至っています。大変失礼いたしました。お味噌の天地返しっていうのをするときに、容器を出しましたらガラスのボールがひびが全体に入っていて、中の味噌で容器の形を保っている姿だったんです。それで焦って、こう汁もこぼれたりしてて、焦って掃除して味噌ももったいないと思って、中の方だけ取ればなんとかなるかななんてやってごちゃごちゃやってたんです。そうしてる間に急な引っ越しが決まり、今になってしまったの。本当にごめんなさい。で、中のお味噌、その割れたガラスに触れてないと思われる部分は使ってまして、使ってます。で、残りこんな感じ、テキサスから運んできました。もったいなくてこんな量を残しているんですけど、味噌作りはまたリベンジではないよね、成功したんで。まあでもまたやってみます。次回はちゃんと天地返しとか途中経過も全部シェアできたらいいなと思ってます。では今日はお味噌その後どうなったのっていう報告でした。では次の動画まで、バイ。